ゆうこそもてチャンネル。皆さんこんにちは、ゆうこすです。今回は1時間後にちょっとデートに行ってきますなのでデートの準備動画を撮りたいと思います。まあなんか緩めに恋バナでもしながらメイクと髪とそれ以外の香水とかなんかそういうのもやっていこうかなと思うのでよろしくお願いします。まあなんかダラダラしたら時間がなくなっちゃいそうなので早速やっていこうと思います。ではゆうこすの、あ、デートって言ってもね、夜デート、夜のどこに行くんだっけな、なんかバーっぽいところ。それではゆうこすの、夜のデートメイクの準備動画スタートです。やっぱあれだよね、デート言ったらね、肌が大事なんですよ。なんだかんだ肌作りが一番大事なので、はい、イワンジュの化粧水使ってまず保湿していきます。なんかね、ドロッとしすぎてるような化粧水をね前に使っちゃうと割とメイクがこうよれちゃったりとかしやすくなってくるので、メイク前は特にやっぱイワンジュが使えないよね。なんかあんな力入れたくないので、なんか本当にソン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 って感じ。ソンで最後にちょっとだけ足してなんか咲きます。なんだかんだ肌が潤ってる。メイクが一番なのよ。みんなデートしてます？一時期すごいあれやってた、ズーム飲み会みたいなね。このデートができなくなってね、いろんなとこも行けなくなったし。あ、でもディズニー行きたいな。こんな感じです。シーワンを入れてる間に、私はねデートの時に結構年季が入っとる。ピーチジョンのボディハイライターを、ね、使っていて、これ今売ってんのかな。なんか昔にこれをね3くらいため買いしてて、それがまだ余っているという状況でね、最近 YouTube 撮影の時とかも使ってて、このぐらいボディクリームみたいなんだけど、ボディクリームとハイライターの中間ぐらいで、こうツヤツヤしすぎなくてね、ちょうどいいこう生感が出るんですよ。わかるかな。ちょっともう塗っただけでちょっとツヤっとしてる。ほら、すごい。夜デートとかすごいいいんじゃないか。夜デートだけじゃなくても普段から割と仕事の時とか人と会う時はね使ってます。いい感じ。なんかさ、こういうさすごい細かいことをしてるしてないで、それ一つでさ女を選ぶような人は嫌だけどさ、とはいえこういう細かいことやってるとなんかやってるしみたいな、自分の自信につながっていいよ。相手のためにっていうか自分のためにやってると思う。で結局相手のためになっているみたいな、なんかわからん、うん、なんかわからんくなってきた。重ね塗り、ほらいい感じ。最近この辺がね出てる服を選ぶことが多くて、アクセとか可愛いですよね夏は。これどこで買ったっけな、ブランド名出しときます。表参道ヒルズの中で見つけて、手がぬめぬめしつけられん。すごい可愛くてさ、1万円台のやつと5万円台の方があって、ネックレスがね全部チリッとした細いやつで全然つけれん。細いネックレスいいなと思って今最近結構買ってるんですけど、あ、ちょっと待って、私下手すぎ、時間がないっちゅうのに。あー、もう、あ、もうダメだ、もうダメです、つけられません。めっちゃ可愛いんだけど、つけたい、ちょっと待って、ちょっと待って、もうダメかもしれん。ダメだ、私ね焦っちゃうと顔が赤くなっちゃうんだよね。多分今これ外したら顔がすごい赤い。つけよう、みんな。やばい、よく焦っちゃったらさ、体付近に星みたいなのが出るんだよね。やばい。え、やばいかもしれん。見て、わかる？キスマークみたいなのが浮いてきちゃった。全然別に金属アレルギーとかない、じゃないんだけど、なんか、焦るとね、こうなるの。やだやだ、急にキスマークできた。よし、まあまあ、しょうがない。で、クランジュの乳液つけていきます。見た目がかわいい。ちょっとまだ時間もやばい。髪の毛とかも全部いけんからね。おー。はい、しっかり入れていきまーす。ちょっと少なめにしとこう。え、もうやだ。ちょ、本当に違うんですよ。ちょっと最初の頃と見比べてほしい。あ、仕事の時とかさ、すごい嫌で、イベントの前とかさ、やっぱ緊張して、焦りと緊張は違うけど、まあでもちょっと似たような感じなのかわかんないけどさ、緊張してバクバクしてたら、出てくるんですよ、これが。で、それがどこに出てくるかがわかんないからさ、この視野で隠しようもないというか、で、なんか、え、いい子しちゃうみたいな。こう、キスマークつけてるし、隠しもしてないみたいな。で、ここまで持ってきたら、次、下地に行きまーす。ちょっと今日はデートメイクということで本気なんだけど。クレドポーの、ボワールコレクチュールっていう、なんか高い下地と、エトボスのミネラル UV グローベース。これを混ぜて使っていこうかなという感じです。これはね、クレドポーの方は結構、
なんだろう、毛穴を埋めてくれたりとか、パッと明るく、本当にこれだけで綺麗にしてくれるみたいな効果があって、エトボスの方はよりこうツヤ感がね入ってるよってやつを混ぜて使っていきます。フルデータやけんね、ツヤ感が欲しいよね。あくまでもあんまメイクしてない予感を出そうかなと。え、なになに、人差し指にめっちゃついてた。ちょっと待って、もう今日失敗ばっかじゃん。いや、なんかさ、今日すごい暑かったな。暑かったからあんまよれるメイクしたくないんだよね。薄めにしとこう。なんかすごい一気に夏来て、一気に秋が来てと思ったら、なんか雨来てと思ったら、なんか暑くてみたいな、なんか最近天気が謎じゃない？あ、そうだ、さっきさ買ったんだよね。ででーん、シュウエムラでいい感じが出たと聞いて買いました。これ使おう。アンリミテッドグローフルイドの674番ですね。ゆうこさまはなんかちょっと明るめらしい、本当に崩れないで有名らしいんだけど、ツヤ感タイプが出たらしい。私はツヤ肌が好きなので、でシュウのこれが好きなので、ブラシ同じブランドやし使いやすいやろということで塗ってみます。なんかやばい、恋バナでもしながらメイクしますかって言ったけど、恋バナって何話してるか分かんない。好きなタイプとか、なんか少量で結構塗りますね。よ、良い、ツヤツヤしてくれていい。好きなタイプか、やばい、黙々と塗っちゃう。メイク好きすぎる、やばい、企画が最初言ったのに嘘ついたことになっちゃう。好きなタイプか、あーでも私圧倒的にね、見た目だけで言うと肌が綺麗な人が好きなんだよね。ほくろとかもありますみたいな、なんていうの、ほくろ好きかもしれん。肌が綺麗な人ってかっこよくない？めっちゃ好き。触らせてみたいな感じ。変質者やな。でね、なんかスポンジをなくしてしまったので、ちょっとローラメルシエのクッションファンデのスポンジで叩きます。いい感じ、すごいツヤ感、綺麗。なんじゃこりゃ。コンシーラー使おうかな。エトボスのミネラルコンシーラーパレット。もう使い方がねすごいよ、本当にずっと使ってます。そうだそうだ、なんかさ最近ナイトルーティンとかモーニングルーティンとかアップしてたからさ、結構多くの方にチャンネル登録を最近してもらってるんだけど、私はモテクリエイターと言ってるけど、モテチャンネルって言ってるけど、そして彼氏がいるとも言ってるけれども、モテイコールいろんな男の人をたぶらかしたいと思っていないので、みんなにそれはね可愛いと思ってもらいたいですよ。それは彼氏に一番モテたいし一番好きなんだが、恋愛関係とか相手を落としたいとかじゃなく、みんなに好印象を持たれたいので、引き続きモテるためにメイクを頑張ります。 YouTube 始めて4年ぐらい経つんだけど、メイク動画という縛りがなくて、こう雑談系になった瞬間、話がどうせが分かんない。なんかみんなすごいね、ほんと。小鼻とかね、ほい。あ、ハイライト3のなんか人気なやつ、シマリンググローデュオ。うわ、ファンデが落ちる。おお、危ない危ない危ない。俺ほんとにちょっとでよかったな、びっくりした。シマリンググローデュオを赤いとこにね、こんな感じ、いい感じのツヤが出ております。ツヤンツヤンじゃん、すごくない？こんな感じです。ツヤ抜きさせたらフェイスパウダーにしようかな。フェイスパウダーはチュックのオイルリッチグロールースパウダーです。これね、パウダーなのにすごいツヤっと見せてくれていいんだよね。これをおでこと鼻の下、ここってかったら本物の鼻水みたいに見えちゃうので、いい感じじゃん。さあ次は眉にしようかな。ででん、どっちもフーミーです。フーミーのアイブラウパウダーのブライトブラウンだけど、今日ちょっとピンクとかオレンジっぽいメイクしたいので、これを取って最後にチュンぐらいかなにして、眉をね、眉下にちょっとパウダーをこう置いて、私もともとねあれなんですよ、眉毛サロンちょっと整えているので、意外ともうあんましなくて、で目のここの三角形層にちょっとパウダーを乗っけて、軽く陰影をね、ちょっとキリッとして、目とさ眉の間が縮まってみると、ちょっとこう美人度感が上がっていいんで、めっちゃつけちゃった。いやー、めっちゃあーばばばば、いやー、ちょっと会話しながらやるとすぐ失敗する。 YouTube 向いてなさすぎない？何年目だよ本当に。うん、まあまあまあ。で眉マスカラです。ビセの眉マスカラ新しくなってさ、めっちゃいいんだよね。はい、ピンと合いました。ビセリシェインスタントアイブローカラーの BR4 番ですね。これで、まあ私そもそも眉毛の色結構ついてるんだけど、ちょっとこうちょっと変えるぐらい、で色かつ毛流れを整えるぐらいの、もう本当にちょっとしか変わんない、もともと染めているので。はい、こんな感じです。ただアイメイク、あ、そうだ、アイメイクといったらね、
中上村でね買ったんですよ今。 8HR って名前のアイシャドウブラシどうしよっかな。アディクションのこのカシミヤというカラー、この前ねこれの全色レビュー動画アップしたからぜひ見てください。これをアイフォールに入れます。マットカラーを混ぜるの可愛くて好きなんだよね。ここで大丈夫かな。柔らかいマットなピンクベージュをアイフォールっていうかお眉の下のこの骨の輪郭にこう取って入れるというか、ちょっと広めに、だからこうへこんでますよね、ここら辺まで入れちゃいます。これをさ濃い色とかでやっちゃうとマジでハードなことになっちゃうけど、まあ、柔らかい色でやるとねすごく柔らかく骨格美人みたいな見えて良い。下まぶたにも入れます。いや夜のデートってドキドキするよね。未だにするで。なんだろうね、夜のこの結構真面目な家だったからかな、夜は外に出てはいけなかったのでやっちゃいけないことをやってる気持ちになるというか、マットカラーをじんわりと入れました。そしたらオレンジ入れようかな。じゃあオレンジが似合うんですよ。オレンジを二重幅に入れます。いやこれやっぱ指にしよう、淡い色のグラデ最近すごい好き。かわいい、淡い色グラデめっちゃかわいい。でブラウンのラメ、ブラウンゴールドブラウンラメみたいな感じでタイに入れるかな。まあ、暗い場所に行くと仮定して、まあ、外も暗いしね夜は、このぐらいゴールドな感じでも結構違和感なくいけるんじゃないかな、こんな感じで。その後にちょっとブラウンで締めたいと思います。ねじりを最近チップというかこういう柔らかいブラシでねすることが多いかも。ねじりの方にあとね、これリセアバンのリップ&アイカラーペンシルの19番、これ色がねすごい可愛いんですよ、こういう赤みブラウンみたいな。これをね目尻にちょっと入れます。下目尻入れてちょっとこう目の垂れ目っていうか目の幅を見せるか、広げられていい。これはねあれから学んだ。てか熱い、クーラーつけていいですか、多分今からゴーッと音が鳴る。熱い、デート前に汗べちゃべちゃなりたくないよ。ジュライメイクから学びました。ジュライメイクここをすごい下げるんだよね。であれをちょっとナチュラルな色でやったらいいんじゃないかなと思って取り入れたらすごい結構良かったので、こんな感じ。よし、そしたらリップに行きます。これとこれかな。あもう相当リップオタクなんで超キモい今から作り方をするんですが、この3つを使っていきます。これボンジュールレコーズっていう雑貨屋さんのリップで、ボンジュールガールのリップグロスBG ベージュかな。でこれがみんな大好きロムアンドのジューシーラスティングティントの13番で、これがアディクションのリップグロスピュア20番です。さあ作っていきましょう。まずはリップグロスピュアアディクションのすごい綺麗なねベージュカラーです。透け感もあって、これをね薄くリップ全体に塗ります。こんな感じ、まあベースのプリッとしたベージュリップを作りました。そしたらロムアンドのねこの濃いめの赤を内側に入れます。まあこれよくあるこうグラデリップ、かわかわいいよ。はい、こんな感じです。グラデっぽくなってかわいい。で最後にこのボンジュールガールなんだけど、これさ見てめっちゃかわいくない、オレンジっていうかもうちゃんと黄色がかっているような黄身カラーなんですよ。でラメがすごいざっくり入っていて、イエベさんの最後のグロスにすごい向いてるよっていう感じ。どうしてもやっぱ赤とかピンクとかってティント系はさ最終的にちょっとこう青く発色しちゃうこともあるんだよね。だから最終的にちょっとこうイエロー寄りのグロスを上にかぶせてあげておくと、こういうなんか青み見えしなくて、まあ、青みが好きな方は全然いいと思うんだけど、私はそんなに好きではないので好みではないのよ。なので黄色グロスを重ねます。こんな感じ、かわすぎる、天才か。いチークいこう。チークは3のスティーキーシークブラシの15番です。スイートチャイルドって名前で、かわいいなんか子供っぽい感じなのかな、名前的には。でもこれもさっきのグロスでちょっとこう黄身オレンジって感じでかわいいんですよ。これをこうスタンプ塗りおすすめ、ポンポンポン、失敗しづらい、まだ高い位置にじんわりと少しかわいい。たらさっきのゴールドラメちょっと目の下にも入れときます。よし、ビューラーします。あれだね、女の子が恋をするとかわいくなるねん。すごいいろいろと変わって、なんか
羽が華やかになってきた気がする。アイライナーはデジャビュのやばい消えているなんとかクリームライナーの一番ナチュラルなブラウンとキャンメイクのマスカラです。いつものやつクイックラッシュカラーの黒ですね。よし、アイラインを引くので息を止めます。ここはよりと引きでね、鏡こう見て顔怖すぎない？やだ、本当にやだ。こうなっちゃうよね。どうしよう、これ低評価ってなっちゃった。いい感じやん。でマスカラの上ちょっともう一回ピンクのさっきのカシミヤカラーをかぶせとくか。でマスカラやね。お見事。超上手今日。うまっ。マスカラ塗り、マスカラ塗りの言うこす。今日はデートだから浮かれポンチやね。あ、そうだ、浮かれポンチって言うよね。なんか私この浮かれポンチって言ったら、なんじゃこれって言われてさ、なんてんな、浮かれてる人のことを浮かれポンチって言いません？よし、髪の毛やろう。前髪濡らしてきます。着替えました。結局ここ詰まったの着ちゃった。ネックレスも全然見えん。まあそういうこともあるよね。よし、髪巻こう。どうしようかな、黒黒で重いもんね。そう言ってそんな力入れてるよ顔見せたくないので、なんか毛先なんかとか。今日はね、ちょっと大人っぽい感じでいきたいと思います。可愛くない？このトップスなんかの変形なんですよ。エディションで買いました。今日はよくね、表参道でお買い物をすることが多くて、よくいるので見かけたら声をかけてください。デート中はすいません声かけられると恥ずかしくなっちゃう。いやー、なんか今改めてこの画面見て思うけど、モテチャンネル始めた頃とすごい変わったなぁ。まあね、年齢もね、年齢でもう4年経ちましたからね。色変わるよね、いろいろね。やっぱ軽くミックス巻きします。なんか本当に適当。巻いてんのかなこれ。巻いてるっていうか、なんていうか、なんか動きつけてるくらい。多分きっと流れ的にゆきさんとのコラボ動画がアップされると思うんだけど、あそこでもね、ゆきさん言ってましたからね、髪を巻くんじゃなくて動きをつける。なるほどなーと思った。髪の毛がすぐ落ちるので、色が最初はね、ちょっと暗めにするんですよ、いつも。暗めにして黒い服着たら結構なんか韓国アイドルならんか。そんなことないね。今度韓国アイドルメイクとかやってみたいなと思って。実は結構好きなんですよ。彼氏は全然興味がなさそうで、いつも力説してすごいね、 JYP ってすごくてって話を私はずっとしてるんだけど、すごいねー、棒って感じ。なんかよいしょ、すいません、なんだかんだでオレンジバージョンにしただけデートあるある、何回も着替える。顔もあれだけ最後にもう一回回って、今日メイクしすぎたかな、大丈夫かなっていうか、前は心配になって、何があってもきっと可愛いとは言ってくれるんだけど、フルマックスの可愛いでいた行きたいというか、なんか可愛いって言われたいというか。で、エアリー&イージーのグロッシーヘアワックスをつけます。最近もうこれめっちゃ使ってる。結構もうやばいかも、量危ない。で、なんかね、やっぱその髪にニュアンスが出ていいんだよね。 R ですみたいな感じになる。雑な説明やね。もうちょっとゆきさんに教えてもらった通りにやっとるよ。まだ見てない人はぜひ動画見てくださいね。よし、いい感じのツヤ感というかラフさが出てない、出てる自分でちょっと出てない、出てるよし、そんな感じかな。あ、そう、香水風呂、香水では今日はどっちしようかな。もっちゃいいか。白の香水です。フリージアミスト。もうあんま濃くつけたくないので、上にシュッてして、なんか待って終わりはい、というわけで、私のデートの準備動画だったんですが、いかがだったでしょうか結構リアルなゆるとしたぐだぐだとした動画だったんじゃないかなと思うんですが、まあなんか使ってるアイテムとかがね、ちょっとでも参考になったら嬉しいです。まあきっとね、みんなデート前はこれが似合うかなとか、そらそらって時間だと思うんだけど、その時間がね、意外と楽しかったりするよねそれでは、今回の動画がちょっとでも参考になったり楽しかったって方は、ぜひグッドボタンとチャンネル登録のほどよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。